こんにちは。ポスチャースタイリストのますみです。今日の鈴鹿は梅雨が明けたような、天気となっております。太陽が出ていますので、仕事の合間にウォーキングしております。太陽の光はとっても大事です。体の中にビタミン D できます。そしてカルシウムの吸収率が良くなります。ヨーロッパの人などは太陽の光が出るとすぐ、散歩に出ますよね。ビタミン D 作るように、歩いているんですね。そしてポスチャーウォーキングで歩くと、歩くには膝まっすぐにして後ろの足から体重を移動してつま先来た時に地面をぐっと押します。やってみてくださいね。緑と空の青さ癒されます。